前田修康は、加賀藩の第八代藩主、加賀前武九代、第五代藩主、前田義則の逸夫であり、義則の息子で、藩主についた五人のうち三番目の藩主である。教皇二十年、金沢で生まれる、幼名若三郎、延教四年、忌名を、リミとする。肝炎元年の加賀騒動により、翌藩炎二年三月、イボ兄、 しか数と入れ替わる形で、江戸に上り、藩主、十、広氏の仮養子となる。法歴元年十一月、松平の名字を与えられる。同年十二月、将軍、徳川家重に絵師、十五石下に上されて、和佐助を称する。法歴三年五月十八日、伊伯兄、十、広氏の死により、末期養子として、家督を継いだ。六月、 茂木と同じく将軍、徳川家重より偏記を授かって、茂康安に改名する。また、正四位した、左子の野権少将となり、加賀守を称する。同年7月28日、藩主として初めて帰国の許可を幕府より得る。8月16日出立するが、道中でマシンを患い、金沢に到着するものの、9月29日に19歳で病死した。 同年10月5日に至り、加賀藩は、主平安の死亡を公表した。加督は、イボテイノリアーツ氏が継いだ。ありがとうございます。